皆さんこんにちは。報徳学院学習ブログのとしです。中学2年生の英文法、今回は最上級 The EST という形について説明します。この The EST in または of 何々という形は、何々の中で一番なんとかだという意味を表すときに使います。例えば例の1で、ビルはクラスの中で一番背が高いという英文を作りたいとき、ね、背が高いというのはトールでしたね。ですからまず Bill is、 その後に The をつけて The、 そして背が高いというトール、この後ろに EST とつなげて In his classBill is the tallest in his class. これが、Bill はクラスの中で一番背が高いという意味の英文です。ここに in を使っていますが、in、of、どちらを使うかというのは次のことで決まります。最上級が、かつや、all、全部の中でという意味になるとき、EST の後にこれ of を使い、その他の場所や集団の中でという意味になるときには in を使います。最初の例の位置で Bill is the tallest in his class、ね、クラスという集団の中でという意味なので、ここでは tallest の後ろに in を使っています。そして数字が来るときですね、ね、3とか4、ね、3つの中で4つの中でという数字が来るとき、この3とか4の前に the がつきます。このことも覚えておいてください。では詳しくは最上級の作り方の中でもう一度説明していきますね。最上級の作り方、例の2として EST をつけるだけのもの、old や small、 そしてここである tall がこのグループです。この自転車は全部の中で一番古い、こういう意味の英文を作るとき、 this bike is、 まず the が来ますね。 the EST の形なのでまず the が来ます。 the、 古いというのは old ですから old と来て、その後ろに EST、 これで oldest、 最後は全部の all というのがついているので、 all の時には of を使いますから、 of all、 This bike is the oldest of all、 This bike is the oldest of all、 こんな風になるんですね。では次です。例の3、 E で終わっているものはST だけをつけます。これは large などがあります。琵琶湖は日本で一番大きな湖です、こういう英文を作りたいとき、 Lake Biwa is、 まず the が来ますね。 the、 そして large は e で終わってますから ST だけをつけて largest lake、そして日本の中でっていう場所が来ていますから in Japan、 こうなります。 Lake Biwa is the largest lake in Japan、 Lake Biwa is the largest lake in Japan、 これが琵琶湖は日本で一番大きな湖ですという意味の英文です。例の4番、 Sin プラス Y で終わっている単語、これはY を I にして EST という形になります。このグループには Happy、 Easy などがあります。この問題は5つの中で一番優しい、こういう英文を作った時ですね。 This question is、 まず The ですね、 The が来て、優しいというのは Easy ですから、まず Easy、まで来て、この Y の部分を I にして EST、
ザがつきます。Of the five.、ね、This question is the easiest of the five. This question is the easiest of the five.、このようになります。例の5です。語尾の真珠を重ねるグループがあります。これ、big, hot などがそうですね。大きいとか熱いという意味です。この犬は3匹の中で一番大きいという英文を作りたいとき。This dog is, まずザがきますね。ザ。そして大きいの big。big は G を重ねて biggest。で、3匹という数字が来ているので、ね、of the three。This dog is the biggest of the three. This dog is the biggest of the three. このようになります、ね。この最上級の作り方、EST を作るグループ、E で終わっているものは ST だけを作るグループ。真珠 Y は Y を I にして EST を作る。ね、ゴミの真珠を重ねる Big Hot など。そして数や All というものが後ろに続くときには前置詞 Of。その他の場所、集団という時には in を使う。このことを今日は覚えてください。今日も最後まで見ていただきどうもありがとうございました。皆さんはどうぞこの動画を参考に教科書や問題集の問題に取り組んでみてください。ではまたお会いしましょう。さようなら。